新型コロナウイルス感染症予防対策として
天候不良時などを除く車内換気のため窓を開けておきましております。また、列車内および駅構内ではマスクの着用、会話を控えめにする感染症予防でご協力をお願いいたします。足元にご注意ください。電車駅は私立病院前、私立病院前です。
強く空いております。お降りの際は足元にご注意ください。